NBC ユニバーサルエンターテインメントアニメミュージック30周年記念特別配信番組、アニメ可愛いだけじゃない式守さんスペシャル、よいしょー、よろしくお願いします。というわけで皆さんこんにちは、2時3時の前本圭介です。そして皆さんこんにちは、同じく2時3時の森中和樹です。はい、この番組は NBC ユニバーサルエンターテインメントがアニメ音楽事業を開始して今年で30周年を迎えたということで、30周年を盛り上げるための特別番組としてニュース関連作品の情報発信はもちろん、ここでしか見られないゲストの組み合わせや特別コーナーなどスペシャルな内容でお届けしていく特別番組となっております。よいしょ、よっよっ、盛り上がっていこう。いやー素晴らしい。うん、そしてですね、前回はアニメジャパン2022年、うん、NBC ユニバーサルエンターテインメントのブース内から2日連続でお届けしました、はい、そしてね、豪華なゲストの方をお迎えして両日ともすごく盛り上がってましたよね。いやすごい盛り上がした。いや楽しかったな。楽しかったし、もう久しぶりにあんな多くのファンの方々、うん、並びにオタクの皆様を見て私満足しております。すごく多かったんですよ。もうほんとどこにいたんだお前たちと久しぶりだなと、みんなニコニコしながらね、仲間たちよと、うん、もう嬉しかったんですけども、うん、なんか話を聞くとどうやら森中さん、うん、あの日が初めての人生、うん、なんか初めてビッグサイト行った、うん、初めてでした。もうビッグサイトとかじゃなくてもう全体的にあんな広いね、あのイベント初めてだったんですよ。アニメのいわゆるイベントっぽいイベントに初参加だった。そうそうそう、なんかライブとかはあったんだけど、うん、そうアニメのねイベントって本当に初めてだったから、こんなに人が集まって、うん、いろんなアニメが集まってみたいな感じのイベント、すごくなんか文化祭みたいで楽しかった。いい例えをするじゃん。もう大門かざちゃん、いい例えをするね。オタクの文化祭なんだよアニメジャパンはさ。そうなんですよ、まあ、本当にいろんなブースがあって、うん、いろんな作品があったんですけど、うん、本当にたくさんのファンの方々笑顔でね、うん、楽しんでいらっしゃって、うん、本当に嬉しかったんですけども、うん、そんな中でね、まあ、我々ステージ MC を務めさせていただいたんですけども、うん、よかったですね。楽しかったね。楽しかったですね、もうなんか責任とかいろいろあって結構最初の方とか、うん、もう最後の方も緊張してたりはしたんですけども、うんうんうん、そんな中でやっぱ何よりも嬉しいという感情が、うん、楽しいという感情がなんか大きかったな。大きかったですね、うんうん、どうでした、ステージ立ってみたりして。いやすごい緊張やっぱりしたんだよ、うん、オタクがいっぱい見てるし有名声優さんが、うん、いるから、うん、まあ、緊張したんだけど、うん、本当にやっぱとにかく楽しいって気持ちでできて、うん、いい経験になりました。本当にね楽しかったし、うん、またああいうイベントね、うん、なんかファンとしても行きたいし、なんかファンの方をなんか見守りたいという気持ちもあるので、うん、本当に素晴らしいイベントだったと思います、うん、そして今回はですね、そんな中アニメ可愛いだけじゃない式守さん特別集スペシャルとしてやっていきたいと思っております、うん、ということで絶賛放送中のね、可愛いだけじゃない式守さんの情報をお届けしていきたいと思いますので、ぜひ本日よろしくお願いいたします、はい、はい。そして今回も豪華なゲストの方に遊びに来ていただきました、うんうん、後ほどねトークコーナーでたっぷりお話を伺いたいと思いますので、はい、皆さん最後までお付き合いください。はい、よろしくお願いします。今出てくるんじゃないかと思ってびっくりしました、ね、まだです、ちょっとだけ待っててね、はい、ありがとうございます、よろしくお願いいたします。まずはこちらから30周年インフォメーション、はい、よっ。こちらのコーナーでは NBC ユニバーサルアニメ音楽事業30周年ということで現在の最新情報をお伝えしていこうと思います、はい、まず最初にですけども、うん、スターティングパーティー延期について触れさせてください、はい、はい、こちらですけども4月30日土曜日に開催を予定しておりました、うん、NBC ユニバーサルアニメミュージック 30th アニバーサリー、うん、スターティングパーティーなんですけども、こちら開催を延期させていただくこととなりました、うん、こちら公演の振り替え日程払い戻し等については現在調整中となっております、はい、こちら決定し次第30周年公式サイト並びに公式ツイッターなどの SNS にて発表していきたいと思っておりますので、ぜひこちらよろしくお願いいたします。お願いします。はい、続いてはこちら、はい、3月に実施したアニメジャパン2022年、うん、にゃーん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 、なんでーもう一回最初から行こうか、続いてはこちらから行こうか、ごめんなさい、はい、続いてはこちら、うん、3月に実施されたアニメジャパン2022にて第1弾の販売を、開始されております、うん、高精細ビジュアルアートですが、先日第2弾の発表がありましたので、こちらで改めておさらいをしていきましょう。はい、うん、まずは高精細ビジュアルアートとはというところですが、従来の4色印刷よりも多い、うん、
10色インキを使い、鮮やかな色と繊細な原画のタッチを限界まで再現した商品となっております。第2弾として発表されたタイトルはこちらになります。ドン、ドン、はい、こちらの7タイトルとなっております。いやもう知ってる作品ばっかり。俺ねもう世代ど真ん中なのよこれ。知ってるのしかないもん。素晴らしいこのねものがあるんですけども、なんと今回はですねこちらの見本が届いておりますので、うん、ご覧いただきたいと思います。こちらです。ドン、うん、うおうわ、あ、確かにね色彩綺麗よ。めちゃくちゃ綺麗。うん、いやすごい。これがまあなんと今、ね、発表されたタイトルの中の一つということで、うんうん、はい、っていう感じなんですけども、うんうん、こちら欲しいんですけども、はいはい、欲しいんですけども、ね、こちらの商品なんですけども、うん、なんと NBC ユニバーサル公式オンラインショップアニバーサルにて、うん、6月5日まで予約受付をしていますのでぜひチェックしてみてください。はい、はい、予約受付です。はい、予約だからね。はい、はい、続いてはこちらです。はい、アニメ音楽業界、あ、間違えた、ごめんなさい。はい、大丈夫ですよ。はい、アニメ音楽事業30周年を記念したキャンペーン、うん、NBC ユニバーサルアニメミュージック 30th アニバーサリーサンクスキャンペーンを開催中です。はい、こちらはですね NBC ユニバーサル公式オンラインショップアニバーサルやアニメイトなどで NBC ユニバーサル商品を購入していただきますと、うん、キャンペーン用応募シリアルがもらえます。はい、でこちらをねあのシリアルを応募されますと、うん、抽選で豪華商品をプレゼントされるんですね。実施期間はですね来年の2023年3月31日金曜日までとさせていただいております。ずいぶん長い、結構長いんですよ。長いですね。だから、はい、コツコツとみんなねあの、うん、シリアルコードを貯めていただくとたくさんね応募できたりするもので、うん、はい、しかも商品がですね、はい、アニメジャパンステージ出演キャスト寄せ書きクリアファイル30周年オリジナルクオカードいっぱいあるんですよ。すごいありますね。いやそうなんですよね、はい、もう応募して損がないという感じなので、はい、皆さん応募期間に、までにねたくさんね、うん、買って商品、うん、よかったらね応募してみてください、はい、そしてですね応募期間によっては商品が変わりますので、はい、皆さん詳しくはキャンペーンの特設サイトへチェックお願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、続いてはこちらになります。 NBC ユニバーサル総選挙結果発表。こちらの NBC ユニバーサル総選挙ですがこちらはですね、はい、マイアニメリストさんとの共同展開となっております。うん、こちらは全世界のユーザーを対象とし、はい、3月26日から4月11日まで、うんうんうん、こちらの方投票をね応募させていただきました。はいはいはい、NBC ユニバーサル総選挙の結果を今この場で発表していきたいと思います。よ、楽しみ。さあ皆さんが投票した作品は果たしてランクインしているでしょうか。うん、早速ランキングを見ていきましょう。うん、まずは10位から4位までの発表です。こちらドン、ドン、ドン、はい、おー、いや、え、なんか多ない、え、え、あ、10位が2つある。10位2つ、はい、並んでる。はい、どうですかこちら。いやすごいね。こちら4位までとなっておりますけども、え、もうこの時点でもうみんなわかるタイトルじゃん。もう全部知ってる。え、あ、当たり前っちゃ当たり前かもしれないけど上位じゃないのっていう作品までありますよね。割と意外に、あ、ここの順位なんだ、これ1位予想だったなみたいなのもあるかもしれませんね。いや、あるあるある。はい、そしてこちらトップ3の発表になります。まず第3位はこちら、ドン、おお、フェイトステイナイトです。よっ、フェイト、よっ、よっ。さあ続いて、続いていきましょう。続いては第2位はこちら、スタミュー、うー、やーよー、おなじみ、はい、おなじみよ。そしてそして栄えある第1位はこちらの作品です。うん、もう聞きなじみあるね。いやもう分かっちゃった。うん、神曲来たこれ。来たー、来たこれ、久しぶりに来たな。来たこれ、いや、かわいい。いや
変換の使い方というかね。そうだね、かわいい。はい、というわけで第1位は俺がいること、やはり俺の青春ラブコメは間違っているでした。ありがとうございます。納得納得、素晴らしい、いやもうオープニングもね、もう本当素晴らしいし、もう我々からしたら正直聞き慣れているというか、そうだね、っていうのもまあ2時3時のライバーさんも割と歌ってたりするというか、ね、そうなんですよ、2時3時のライバーにもこの作品好きな方たくさんいらっしゃいますので、たくさんいますね、嬉しく思いますね。さあ、そしてこちらこの、NBC ユニバーサル総選挙なんですけども、はい、第2弾の開催も決定いたしました。おーよっ、やったー、よっ。こちら第2弾ですが、 NBC ユニバーサルアニメ作品の好きなキャラクターに投票していただきます。お、キャラクターなんだ。はい、うんうん、そしてこのキャラクターのね、縛り弾があって、こちら、あ、そうなんですね、総選挙第1弾の上位10位にランクインした11タイトル、あの10位がタイだったんで、そうだ、11タイトルになっております、が対象となっております。はい、で投票期間が6月20日の月曜日、10時から、そして7月4日の月曜日の12時まで、まあ、大体2週間くらいの期間が、投票期間となっております。30周年プロジェクト公式サイト、マイアニメリスト公式サイトから投票が可能となっておりますので、はい、ぜひたくさんの投票よろしくお願いいたします。お願いします。皆さんのたくさんの投票お待ちしております。お願いします。いやもうね、いや楽しみだな。もうね、いくらだって投票できるんですよ、この中からだったら。正直そうだよね、だって見てるの多いでしょ、多いね、この中だったら。正直ね、誰に投票するか悩むくらいなんですけども、キャラクターだしな。そうそうなんです。まあ、かざちゃん誰とか言えます？この中から、この中から、この中だよね、 NBC じゃなくて。え、でもあのね、会長はメイド様がね、大好きな少女漫画だから、はい、やっぱ薄井たくみくんかな。あー、いいっすねいいじゃないですか。いや、かっこいい、まあ、正直ね、このね、11作品からね、選ぶっていうの大変だと思うんですよ。俺も正直、ドクロちゃんとか描きたい本音が出てる本音が出てる、ドクロちゃんとか描きたいけどでもまあ、フェイト・ステイ・ナイトからギルガメッシュかなとか、まあ、いろいろいますので、本当に、たくさん、まあ、素晴らしいキャラクターたくさんいますので、ぜひたくさんの投票よろしくお願いいたします。以上、30周年インフォメーションのコーナーでした。アニメ、かわいいだけじゃない式守さん特集、よーし、やりますはい、こちらのコーナーでは現在絶賛放送中のアニメ、可愛いだけじゃない式守さんについてご紹介していきます。はい、ここからはこちらの方々をゲストにお迎えしてお届けしたいと思います。はい、はい、それでは自己紹介をどうぞ。はい、皆さんこんにちは、式守さん役の大西沙織です。お願いします。はい、皆さんこんにちは、泉くん役の梅田修一郎です。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ぜひよろしくお願いいたします。お願いします、はい、大西さんと梅田さんはアニメジャパンの可愛いだけじゃない式守さんのスペシャルステージにもご登壇されていたと。はい、はい、はい、お疲れ様でした、本当にありがとうございました。お疲れ様でした。さらに大西さんにはその後の NBC ユニバーサル特別配信番組も。そうだ、そっちですね、一緒したのは。そうです、一緒、ご視聴させていただいて本当に助けていただいてありがとうございました。ありがとうございます。何も助けてない助けられたんですよ命からがらでした。命からがら、よかったです、生きてて本当にありがとうございましたありがとうございました。はい、というわけでアニメジャパンにね、共演させていただいたんですけども、はい、どうでしたか。どうでしたか、アニメジャパン、アニメジャパンってどうですか、お二方って行ったこととか、なんかご覧になったこととかってありましたか、今まで。私、お客さんでは行ったことはなくて、はい、この仕事始めてから、はい、まあ、出る側として参加したって感じだったんですけど、もういかんせんこのご時世なので、お客さん入れてアニメジャパンやれたのが、そうですね、2、3年ぶりぐらい、3年ぶりですね、3年ぶり、お詳しいぐらいで、はいはい、庭なんで専門家なんでなので
なんかすごい嬉しかったですね。そうですね、本当になんかああやってお客さん入れてね、ああいうイベントやるのが本当に久しぶりというか。いやそうなんです、そうなんです、うん、そうですよね、うん、いや嬉しかったですね。梅田君はどうだった、うん、梅田は僕はアニメジャパンにはまあ、僕もともとオタクだったので、行くこともあり、そうですね、で、まあ、出演者として登壇させてもらうのは前回の四季萌さんステージが初めてだったので、いやー本当にすごい素晴らしいじゃないですか。夢を叶えたオタクです。気持ち分かりますね。あれ夢を叶えたオタクだ。登壇された時の気分というか、いやもう本当に登壇、結構この登壇するこの動線が短かったじゃないですか、うんうん、一歩踏み出したらすぐ舞台みたいな感じだったので、もうドキドキしながら後ろにいたんですけど、こう当日も舞台の上で早速話をしたんですけど、はい、裏側で緊張して蜂蜜ののど飴食べようとしたら、落としてもう粉々に砕け散って、うんうん、そんなとこまで泉くんとシンクロしなくていい、そこまでシンクロしなくていいのにみたいな出来事もあったりして、すごく思い出に残る舞台になりました。いや本当ありがとうございました。いやいや素晴らしいステージだったし、素晴らしい舞台でしたね。でも初 AJ だったのに、四季萌さんのステージ、うん、私と梅田くんが2人で MC だったんですよ。お、よく MC やったなって。いやすごい、初登場で初 MC だった、そうですよね、 MC だったんですよ、2人で MC させてもらって、うん、しかもなんか次のステージもあるから、やっぱ時間決まってるじゃないですか、うん、そうですね、結構時間きつきつで組まれてましたね。時間決まってる割に、うんうん、作家さんが多分やりたいこと多すぎてめっちゃおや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 、そう、それはどうか。いや私はね、それを言いたいの、あれがやりすぎだったよってあれもうこっちはね必死に回してね、いやもうもうすごいバンバン行きましたね。そう、もう鬼の速さで頑張って、まあ、なんとかしたね。わかりますよ。トークは言いませんが、わかりますよ。ですよね。本当に緊張で、MC の台本、うん、僕たちあったじゃないですか。あったあったあった。こうやって最初は角度をつけて持ってたんですけど、うん、手汗でだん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 これで開いてきて、手のひらの上で持ってる状態になっちゃって。すごい緊張したんですけど、でも、うん、もう大西さんもすごくこうサポートしてくださったし、うん、いやもう何にもしてない、本当にもう切ってっただけ。このコーナーいらん、ここはいい、ダメダメ尺が、そうそう頑張りました、みんなで頑張りました。裏側もね、本当に楽しい舞台だった、忙しい舞台だったわけですけども、でも本当に素晴らしいステージだったので、今回はね、そのステージの話とかもしていきたいなと思っております。はい、はい、こちらソロ、ではこちらそろそろね、可愛いだけじゃない四季萌さんについてお話ししていきたいと思うんですけども、うん、まずはこちらをご覧いきましょう。こちらどうぞ。お、お、綺麗ですね、うん、綺麗です。会話していた、桜が満開ですね、時折、ね、うん、いや本当綺麗、可愛くないんだよな。ひどい、ひどい、可愛い、どういうことだ、どういうこと。いやーオープニング可愛い、可愛い、いや確実に可愛いよね、可愛くないんだよなってさっき言ってたけど、可愛いんだよな、可愛いんだよな。泉さん、まったく、あんまり困らせない、あまた心配かけちゃったな、情けない。今日帰りどっか寄らねえ、これはチャンスだよ、猫たち、四季萌、気合いだ、蜂蜜だ、応援してます、神谷先輩、神谷さん、神谷さん、神谷さん。じゃあもう、いやもう死にますよこれ、私のスーパーヒーローで、すごいな、なんだこのタイミング、かわいい、これは1話ね、あのイケメン、お前の彼女だろ。そうなの、ういういしいの、僕だって四季萌さんを守るよ、じゃあここに隠れて、あ、ここ好き、うん、あ、はい、この後、うん、さ、おー、あー、もう素晴らしい、いやー、いい、いい、いい、素晴らしかったね、梅田くん、そうですね、
おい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 、俺たちじゃそれはカバーしきれないぜ。手が生えてきた。どういうことだ。実はですね、はい、今回私たち、うん、バーチャルスタジオにお邪魔してこの番組をやっているので、うん、はい、こう手をね伸ばすと、はい、いろんなものが生えてきたり梅田くんにタッチしてたりするんですけど、はい、実は全然ちょっと遠いところに、うん、実はね、そうなんです、これ本当はもう今現状もうあれですから、いろんな配慮に加えて配慮に重ねた結果、うん、ものすごい万里の長城みたいな長さがありますけども、でもバーチャル空間で言ったらこのぐらい近くなる。そう、バーチャルなんで。バーチャルから近くなれるんですよ。かっこいい。そうなんですよ。いや、なのでちょっとこうやってなってても皆さん気にしないでください。大丈夫です。とはいえある程度配慮してほしいなとは、まあ、MC 側からは思ってますけど。ヒヤヒヤね。程よく楽しんでいただけるかなと思ってます。わかりました。はい、いい PV だったな、はいね、はい、改めてこちらどんな作品か、聞いてもよろしいでしょうか。はい、もちろんです。可愛、いだけじゃない式守さんはですね、可愛、いかけるかっこいい彼女の式守さん、私が演じてます式守さん、はい、そして不幸体質な彼氏の泉君、そしてですね、仲良しフレンズによる楽しい日常を描いた尊さ 1000%、おラブコメで合ってる、合ってる。バーチャルをモニターを確認しながら今線が出てきたか確認しましたけど、できてましたね、はい、大丈夫でした。はい、原作は講談社マガジンポケットにて連載中でございます、うん、現在13巻までコミックスが発売されているんですけれども、うんうん、累計350万部突破しております。大ヒット、すごい。はい、うん、ツイッターで累計300万超えのいいねを獲得した大人気漫画となっております。300万いいね、すごい。累計300万超えのいいね、俺たちってどのぐらい今累計持ってんだろうな。確かに、まあ、いやでもすごい、ね、すごいことですよ、ね、すごい大人気作品なんですけども、うん、ここで、はい、お二人が演じるキャラクターについてもたくさん話していきたいなと思いますけども、はい、詳しくご紹介していただいてもよろしいでしょうか。もちろんです、はい、私が演じてる式守さん、ね、はい、この子、大丈夫、あ、ダメだった、バーチャルスタジオの限界が、こちら、はい、ピンク髪の女の子です。あ、ありがとうございます。式守さんはですね、この物語の主人公で、はい、泉くんとお付き合いをしている高校2年生の女の子でございます。はい、付き合ってるんですよね。そうなんですよ、はい、で普段はね、とっても可愛くて、うん、わー、みんなからこう、うわ素敵って思われるような女の子なんですけれども、はい、泉くんがちょっとこうピンチみたいな時になると、はい、ガラッと雰囲気が変わりまして、うん、かっこいい一面が見えてくるよっていう女の子でございます。はい、PV でもね、ちょっとずつ見れてましたよね。そうなんですよ、すごいかっこいい。そう本当に可愛いとかっこいいが同居してるキャラでね。いや、確かに、どうなんですか、森中ちゃんは、うん、もう見た目めっちゃ可愛いですけど、うん、ちょっと私こういう時かっこよくなっちゃうなみたいな、あります。ないですよ。ないの？ないよ。ないけど。でもさ、絶対さ、普段のこの2人のさ、はい、こういうなんていうの、公式の場じゃないって言ったら失礼かもしれないけど、はい、家でやってる時とかってちょっと違うんじゃないですか？あ、でも なんか助けてもらいっぱなしですよ。いや、なんでそんなちょっと軽定さを出してくるの？怖っ。今俺てっきりそっち方向じゃなくて、歌ってる時はちょっとかっこいいかなとか言ったら、俺そっち方向に舵を切ってほしいなと思ったんだけど、 NBC にバーチャル所属的にもそこを押してほしいなと思ったんだけど、あ、そこは掘り下げていかないんだなと思って、同僚としてはちょっと、うん、同僚かっこいい。や、ま、舞ちゃんが振り仮名をいつもね、振ってくれるというか、かわいい、そのイメージがあるから勝手に、そうですね、泉子側に立ってましたね。あ、なるほど。俺が式守さんだなんす。なるほど。なるほど。泉くんなんだ。なるほど。ありがとうございます。では続いて、でそんな泉さん、はい、あ、泉くんのね、この梅田さんが演じている泉くんなんですけども、はい、こちらどういったキャラクターでしょうか。じゃあもう、はい、式守さんの彼氏くんでございます。いや、もう羨ましい。はい、そう、本当にね。高校2年生の男の子なんですけれども。うん、
なんといっても彼は不幸体質、うん、何をするにつけても何かしらの不幸に見舞われてしまうっていう、うん、こう運命にあるんですけれども、はい、でもそれでもへこたれず、うん、こう なんていうんですかね、ネガティブにならず、うん、ちゃんと芯がある男の子なんですね、うん、だから式守さんにいつも守られてばっかりなんだけど、僕だってちゃんと式守さんを守るよっていう風に心では、うんうんうん、しっかり思っている、そんなね素敵な男の子なんですけど、何よりも式守さんのことが大好きな男の子です、うんうん、うわ好き、本当に疲れております。もう本当にもう憎めないというか、もう そこがもうすごいのよね。ただこの原作の牧先生もおっしゃってたんですけど、うん、泉くん実は声に出して式守さん可愛いってあんま言わないんです。確かに、確かにそうかも。実は心の中で可愛いって言うけど、うん、可愛いとあまり言わない。確かに、うん、なるほどね。もっと僕としては言っていいのにっていう気持ちがあるんですけど、でも PV では可愛くないんだよ なっていうところ言っちゃうから。どういうことですか。どういうことだって言ってほしいよ。そうプリプリさせちゃったりするんですけれども、うん、はい、まあ、守られるこの男の子ですね、うんうん、なるほど、うん、まあ、今2人の、ね、キャラクター説明してもらったんですけど、うん、これなんかキャラクターと自分ここが似てるなとか、そういうところとかって感じたりしますか、演じたりして。うん、似てるな、似てる、うん、あでも僕もう式守さんとお兄さん、もう普段から言ってますけど、かっこいいところが似てるなっていう。いつもっておっしゃるんですけど、もう現場で収録の時だったりも、すごいなんかこう収録されてる姿と一緒に、僕がまあ泉くんの出番がない時に後ろから見てる姿とかもすごいかっこよかったりして、でもそれをかっこいいとは今まで言ってこなかったんですね。あ、かっこいいです。いいじゃないですか。多分自分じゃわかんない、はい、私は割と式守さんと自分似てるなって思うとこなくて、あー、なるほど、はいはい、なんだろう、たまにこう目つきが鋭くなるぐらい。そこ、さ、台本長いな、そうみたいな、尺がな、なんでこんな詰め込んでんだよみたいなとこはあるかもしれないけども、うん、はい、でも逆に私から見た梅田くんはめちゃくちゃ泉くんで、はい、あー、なるほど、もうそのまんまっていう感じ。そうですね、そうだね、うんうんうん、これ本人的には思わない感じなんですか。いや、そうですね。なんだろう、泉くんかなり実はこう芯がこうしっかりしてて、うんうんうん、なんて言うんですよ、まっすぐなところがあるんですけど、うん、僕自身結構ネガティブだったり、あ実はひねくれてるところもあるので、おなんだろう、でもそういうふうにこう、うん、なんかぴったりだなっていうふうにこうそっくりだよみたいに思ってもらえてるってことは、うん、なんか泉くんのいいところと自分のいいところが一緒なのかなっていう感じられるので、すごく嬉しいなっていうふうに思います。なるほど。男性として前本さんは守られたいとか思ったことは。守られたいですよね。俺もね、正直ね、泉くんにはねちょっとねシンパシーを感じるところがあって、そうなんですか。俺ね、正直不幸体質でトラブルに巻き込まれがちなんですよね。そうなんだ、本当にちょっとね、助難体質だったりするんですけども、だそういう意味で言うと、やっぱ俺には式守さんがいないんだよなっていうところですね。そうなんだ、式守さん、そこのやっぱね、差異があってね、ちょっとね、守られたい欲がありますね。結構ガタイいいのに守られたい、守られないですね。36歳独身が言うのもあれなんですけども、守られたいんですよね。守られたい、守られたいんですよね。守りたいよりも守られたいんですよ、ね、そうなんだ、だから一人なんじゃないかっていう説ありますけども。次行きます。次行こうか。そうですね、そうですね。はい、そんなね、素敵な作品を彩るテーマソングもね、めちゃくちゃいいんですよね、うんうん、はい、オープニングテーマはナスオさんのハニージェットコースター、うん、エンディングテーマは中島由紀さんのルートブルになっております。はい、本当素晴らしい曲でね、どっちも本当に素晴らしい曲なので、ここでテーマソングが使用されたオープニング映像も見ていきましょう。待って待って何よ、待って待って、私言いたいことあるから。何よ、言ってくれてもいいわよ。今お姉様、違います。これ今オープニング今から見るんですよね。はい、そうですよ。私今日この服、なんかちょっといつもと感じ違うなっていう。やばい、頭切れちゃう。やばいやばい、バーチャルになれたな。まさか、バーチャルさんとか、
かちょっとねこのポンチョっぽい服を着るんですけど、はい、そうですね、オープニングのサビのところで、うん、四季森さんと泉くんが結構いろんな世界観にこう飛んでいくみたいなシーンがあるんですよ、うんうん、はい、そこのねちょっとこういうこっちの虫眼鏡持ってこういう感じの絵があるので、うん、そこに注目して今から見ていただきたい。おー、すごい、はい、ぜひそちらちょっと注目していただきましょう。ではオープニング映像見ていきましょう。どうぞ。もう尊いもん。いやもういいんだよな、ね、あでももう不幸に早い。わかるな。かわいいいいね。うわぁ、うわぁ、うわぁ、出た、いいな、眩しい、うわぁ、眩しい、ちょっとうおってなる、眩しいの、眩しいな、うわぁ、いいなぁ、すごい、この眩しさがいいよね、うん、もうこの、これ夕日なんですかね、ね、この感じが、かわいい、かわいい、うん。二人とも一生懸命だね。そうですよね。でもここも好き。色合いすごい綺麗ですよね。ねね、いや本当に分かる人には分かるやつ。そう。あ、こっからよ、こっからよ。でこれでいいよ、ブ。ほら。今の一瞬。わかった？今の。巻き戻していただいてね。ねえ、そこの場面性だけ出してほしいわ。あ、こ、の、あ、の、の、お、野球ボール飛んできてたよ。かわいい。いやおー。素晴らしい。ずっと止まってる。ずっとだけど眩しい。いや本当に素敵な、ね、オープニングなんですよ、うん、はい、うん、こちらのオープニング見てる。あ、もう見せていく、見せていくよ。さっきも巻き戻してね、この服を。そして大西さんと梅田さん、こちらのオープニング本当に素晴らしいオープニングだったんですけども、うん、はい、初めてご覧になった時の思い出というか感想というかありましたか？なんか、うん、アフレコ現場で、はい、それこそオンエアされる前から、うんうん、私たちオープニング映像まだですか、ですエンディング映像まだですかみたいな、散々、はい、スタッフさんをつっつきまくって、おーおーおー、だから絵コンテから見てたよね。もう本当にこういう感じのイメージでっていうところから、でもその時から迫力を感じてましたよね。そう、もう絵コンテの段階で、うん、このオープニング見た段階で、うん、これはアニメーターさんがこう何人かこうお亡くなりになるぐらいのちょっとそう枚数ありすぎじゃないですかみたいな。確かにすごい動いた。あの、桜のシーンの、 あの回し方というか、はいはいはい、映像作るなら綺麗だなって思いつつも、何人これ描いてんだ、何回描いてんだ、安定にうっすら考えてしまう自分が憎い感じ。そうなんですよ、ええ、もうあの NBC の方も講談社の方も、うん、こうやってちょっと僕たちの前で腕組みながらちょっとニヤニヤしながら、僕たちも歴史に残るオープニングなんじゃないかなって思ってます僕たちにこう言ってくださって。そうそう、実際すごい綺麗。実際すごい、すごい本当にいいオープニングになってましたね、うん、たまらんですよ、うん、旅もワクワクするし、うん、そうで、なんかあの、ね、探偵四季森さんみたいなところにちょっと合わせてきました今日は、うん、巻き戻してください皆さん、何度も言います、巻き戻して1秒もなかったくらいね、あのすいません、あそこをさ切り取ってここにさ、うん、出せないの、あ、こう無理か、無理です、ダメです、出るかもしれません、バーチャルスタジオね、ちょっと都合をつかなくて、あ、すいません、バーチャルスタジオ無事スタッフに代わって、すいません、いやいや全然、はい、でもそんな素晴らしいオープニングでした、うん、はい、うん、はい、そしてですね、オープニングテーマを歌うなそうさんからね、今回ご本人からメッセージ動画をいただいております。早速ご覧いただきたいと思います。どうぞ。うわ、めっちゃ東京タワーや。あ、なそうさん、え何してるんですか？なそうです。今あのレジットコースターのね特典にサインしてるんですよ。あ、わかりました、わかりました、わかりました。見て。わかりました、わかりました。ありがとう。近くからちょっと聞きたいことがいっぱいあるんで、ちょっといいですか？まずは NBC ユニバーサルエンターテインメントアニメミュージックの30周年記念に対して一言お願いします。30周年おめでとうございます。この30周年っていう
なんか記念すべき年から私が仲間に仲間って言っていいかな入らせていただいてめちゃくちゃ嬉しいです。私も一緒に盛り上げていけるように頑張ります。よろしくお願いします。今回可愛いだけじゃない式守さんのオープニングテーマが決まりましたが、この楽曲のどこに注目して聴いてほしいですか？はい、ハニージェットコースター作詞をさせてもらいました。キャラクターのね、名前がちょっと隠れていなかったりするんですけど、それをすでに気づいてくれてる人が結構いてて、ツイートとかめちゃくちゃ見て、いいねさせていただいてますめっちゃ嬉しいです。歌詞注目して聴いてくれたら嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。そうさん、そうさん、うん、そしてですね、はい、那須尾さんのメッセージをご覧いただきましたが、はい、素晴らしいオープニングを歌っていて、いただいて、なんで俺の顔見たら分からないか俺は歌ってないですよ、俺那須尾さんじゃないですからね、勝手にしてるもんね俺が NBC ユニバーサル所属じゃないよ大丈夫ですか？大丈夫です。大丈夫ですね。ごめんなさい。でも本当に素晴らしいオープニングでしたね。いや本当にありがとうございました。そしてですね、なんとエンディングテーマを歌う中島さんからも、こちらメッセージ動画をいただいております。なんと、こちらいただいたのでご覧ください。どうぞ。可愛いだけじゃない式守さんのエンディングテーマを歌いました。中島由紀です。30周年おめでとうございます。私自身ですね、ちょっと関わることになったのはここ 1,2 年っていうことなんですけれども、30周年をお祝いすることができて本当に嬉しく思います。おめでとうございます。そうですね、とっても可愛い楽曲を歌わせていただけたっていうのと、あとめちゃめちゃ可愛らしいエンディングのアニメーションになっていて、こうテレビで放送されたとき、わーすごいってすごい喜びました。そうですね、いや担当できると思っていなかったので、こうすごく嬉しいっていう気持ちがもう真っ先に来ましたね。ルートブルーはですね、泉くんと式守さんのこう2人の関係を歌っている楽曲になっていまして、こう2人のこう楽しいこう距離感だったりとか関係性とかもこう入りつつも、こう学園生活があと3年で終わっちゃうっていう、少しそういう寂しい部分だったりとかアンニュイな部分とかが入っている楽曲になっていて、ちょっとおしゃれでシティポップな感じの、曲調になっているんじゃないかなって思います。そうですね、こう歌詞とか見ていただくと、こうキャッキャキャッキャ楽しいだけじゃなくて、こう先ほども言いましたけど、そういうアンニュイな部分だったりとか、こうもうちょっとこの時間が続けばいいなとか、そういう歌詞が入っていたり、音とかもこう上がったり下がったりする、こう跳ねたりするところが多かったりするので、こうなんて言うんですかね、この乙女な心の気持ちの表れが出ているんじゃないかなって思うので、ルートブルーいろんなところたくさん聴いていただければなと思います。なんですかね丸々だけじゃない中島さん、はあ、それはちょっとファンの方に聞きたい感じなんですけどなんだろうな、そうですね、まあ、だらだらだけじゃない中島さんって言いたいところですかね結構私のことを知ってくださっている方はちょっとなんか子供っぽいとか少年っぽさとか、こうなんていうか、少し好きな食べ物がおじさんっぽいねとか好きなことはゲームって言って、こう休みの日はこうだらーっとしてることが多いっていう印象を持っていると思うんですけど、まあ、それも事実なんですけれども、やるときはちゃんとやるよっていうことを覚えておいてください。以上ですそうですね、今回式守さんのエンディング楽曲ルートブルーを担当することになりまして、本当に素敵な楽曲になっているので、こうめちゃめちゃ可愛らしいこうエンディング のアニメーションと合わせて、そしてこうアニメの中でこう2人の関係性だったり、お友達との関係性とかも
こう合わせて見ながら楽曲も楽しんでいただければなと思いますので、最後の最後までぜひ見届けてください。ということで以上、中島由紀でした。バイバーイ。中島さん、ありがとうございます。ありがとうございます。うん、さあ中島さんのメッセージご覧いただきました。うん、はい、はい、各音楽配信サービスですでにね、うん、あの先行配信が開始されておりますが、うん、5月の25日水曜日に CD がリリースされます。よっ、すごい、楽しみ、楽しみ。うん、さらにですね、うん、オープニングは通常版、アーティスト版、アニメ版、漫画版の全4形態で、すごい 4形態、はい、発売決定いたしました。はい、はい、アニメ版には、うん、四季森さん、泉くんをはじめキャラクターたちのインスパイアソングが収録され、はい、特典にオリジナルボイスドラマもついております。うん、はい、はい、そしてですね、漫画版には原作の牧圭悟さん、はい、先生、はい、書き下ろしの漫画付き、はい、原作漫画に登場したライカのハートビート、那須雄さんバージョンと四季森さんバージョンがそれぞれ、収録されているそうです。なげーって思ったもんね。すごい長くてなんでなげー、すごい。いや、まだあるんですよ、それで。まだの、まだあります。まだの。そしてですね、はい、エンディングの方のやつですね、はい、初回限定版、はい、初回限定アニメ版、はい、通常版の3形態で発売です。3形態、すごいですね。アニメ版のジャケットは書き下ろしイラストを使用しておりますので、こちらも要チェック。すごいじゃないですか。になる、もりもりに持って何形態まであるんですか。でオープンエンド全部買おうと思ったら7枚7枚なんですよ。7ですよ。ファンの人大変ですよ、もう7枚。でも全部揃えたくなるぐらい豪華。揃えたいですよね。素晴らしいですね。嬉しい悲鳴ですね。はい、今後の放送も楽しみです。これからの見どころなどをちょっと教えていただいてもよろしいでしょうか。見どころ。言いたくないな。ここだろうがよ。ここ大切。ここはそるのは台本的にねえ。いや、じゃあ言いますか。今あの、はい、6話まで放送されていて、うんうん、ちょうどね2人で花火見に行く話が終わったっていうところなんですけど、うんうん、はい、ちょっとね、あるちょっとキーパーソン的な人が7話以降出てきまして、 おやおやおや、いいですね。なんで微笑なんすか。7話からはいよいよ神谷さんが登場するということで、はいはい、神谷さんもね、可愛いだけじゃない四季森さんという作品を語る上では外せない、うん、キャラクターがいよいよ登場という、うん、ことになっております。なんか今までは割とこう泉くん、四季森さん周りのみんなを含めた、うん、このぼのわちゃわちゃみたいな感じのストーリーだったんですけど、はい、もうほのぼのだけじゃない四季森さんっていうところをちょっと7話以降、うん、焼きがうまいじゃないですか。ちょっと焼きになんで嫌だったんすか。知ってるね。ちょっとね、人によってはハンカチなんか用意してみたりとか、なるほど、センチメンタルのこう気持ちになれちゃうかなっていうところもありますね。ちょっと今までとちょっと空気も変わってきて、そうなんですよ。まあ、でもちょっと楽しみ感が強くなりましたね。そうですね。どうなるんだろう、展示は。楽しみだな。楽しみにいただきたい。ぜひぜひ。はい、というわけで今後も楽しみにということで、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、それではここでこちらの企画に行きたいと思います。まるまるだけじゃない、大西さん、梅田さん、なんですかこの企画は。いや、すごく企画がやってまいりました。はい、こちらはタイトルの可愛いだけじゃない四季森さんにかけまして、うん、皆さん自身のあまり知られていない意外な一面をまるまるって思われがちだけど、それだけじゃないんですよと披露していただけたらと思います。なるほど。さっき若干ネタ潰しをした可能性がありますか。あ、やばいやばい。やっちまった感ありますか。いや、まだまだありますよ。すごいな。さあさあ、引き出しを開けていただいて、はい、それでは早速、フリップにお書きください。はい、お願いします。この書いてる間、お二人のだけじゃないエピソードをあ、おやおやおや、だけじゃないね。大西さんよ。その時満々できたら、あれ
じゃあ、かざちゃんから行こうか。あらだわだけじゃないってことありますか。あるあるだけじゃない。かわいいだけじゃない森永かざきを見せて。でも私、負けヒロインって言われてるんですけれども。なんで、なんか不運なんですよね。あれあなたも不運ですか。すごい、 いつもリスナーさんに、はい、企画でボコボコにされたり、あといつもは成功する得意分野でも、うん、大会とかになるとなんか転んじゃうみたいな感じが多くて、途端にダメになっちゃうような負けヒロインって言われてるんですけど、はい、それだけじゃなくて、うん、やっぱアーティストですからね。じゃあ私そこ詳しく聞きたい。歌を歌ってるんですか。歌ってるんですよ、うん、歌を。実はね、そうなんですよ、アルバムも出させていただいて。すごい。アニメのエンディングもね、同じ仲間の方々とね、実は、ね、そう担当してたりするんですよ、うちの事務所で。あれすごい。マネージャーすごいですよ。あれだけじゃないですよ。だけじゃないですよ、森仲間。勝ってくれてる。すごい。そうなんです。だからかっこいいね。今はね、15歳で可愛らしい服を着てるんですけど、うんうん、実はそのアーティストになったら22歳の大人の姿になるんですよ。大人も持ってるんですよ、バーチャルだから。バーチャルなんで、いっぱいだけじゃないじゃないですか。だけじゃないですよ、だけじゃないんですよ。はい、というわけでね、というわけでフリップの方がね、書き終わったそうなので、書き終わりました。だけじゃない森永に変わって進行していきたいと思いますけど、はい、では大西さんの方、なんか全部早く書かれてらっしゃいましたが、はい、よろしくお願いいたします。こちらどうぞ。こちらです。はい、ダダン。お、アウトドアじゃない大西さん。ほう。いや、これだけじゃないエピソード探したんですけど、はい、意外とその世に出てる私のイメージと、うん、この裏の私って全然変わらなくて、ほう、ちょっとだけじゃないのがなかったんで、だけを消させていただいて。進行なし。はい、だけを。アウトドアじゃない大西さん。インドアってことですね。インドアですね。なるほど。圧倒的に出ない。全く出ない。なんか、なんだろう、妄想だけはするんですよ。どっかに旅行行きたいなとか、はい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 、ああいうおいしいもの食べたいなとかは思うんですけど、はい、まあ、実行には移さないです。なるほど。はい、旅に行きたい店を、まあ、調べてなんとなく、あ、このメニューいいな、そうで、スクショまでするんですよ、ええ、うんうん、で終わりです。終わりですよ、ね、はい、そう全部イメージ通りなんじゃないですか。なかったんすか。なかったでもスラスラでしたもん。うん、もうこれしかない、勘弁してくださいという気持ちで、はい、というわけで、まあ、許します。優しかった、よかった、許された。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、では続いていきましょうか。はい。続いていきましょう。こちらです。お、じゃあ、もう、いきます。ドン。はい。梅田さんの。何？はい。まったりだけじゃない梅田。おお。はい、僕結構こうまったりしてるというか、はい、ゆったりしたイメージをこうよく持ってもらうと、持たれがちなんですけど、まあ、実は活発な感じもありまして、はい、最近だとフットサルをしていたりとか、はい、意外ですよね。超意外。意外ですよね。アフレコ現場で意外って言ってもらったのは、僕小学校6年間空手をやってたり、そうだ。そうなんですよ。だけじゃないだらけじゃないですか。僕がっつりオタクだったんですけど、はい、意外とこう活発な感じで。はい、だからライブ会場でも、はい、元気にサイリも追ってました。わかります。元気なタイプだ。通ずるものがいっぱい追い抱きしてました、僕も。これね、後ろのお客さんがちょっとあってなるよね。さすがに厄介はしてないですけど、それを刺したいけど、俺の熱を止められない、ちゃんと自分の体の範囲内でやった。そう、はい、ここの面積でね。結構活発なところがあるかなっていう。意外かもしれないです。意外ですね。そんな感じですかね。ありがとうございます。というわけで、はい、こんなね、こうだけじゃない、まあだけじゃないっていうかね、まあそこのだけを切り取った方もいました、ね。そんな素敵な番組となっておりますので、はい、改めて可愛いだけじゃない式守さんは毎週土曜26時から放送中となっております。今後の展開にもぜひ注目してみてください。はい、那須さんが歌うオープニングテーマハニージェットコースター、中島由紀さんが歌うエンディングテーマルートオブルーもチェックしてくださいね、うん、はい、以上可愛いだけじゃない式守さん特集でした。ありがとうございます。さて、早いものでそろそろエンディングのお時間となってしまいました。いや早かった、ゲストの歌方
いかがでしたか。うん、いやもう楽しかったですよ、うん、ありがとうございます。そう言っていただいてよかったです。もうここいらないんじゃないですかって言われたら。いやいやいや、本当になんか私アニメジャパンでねお二人とご一緒した時も思ったんですけど、はい、なんでこんなにおしゃべりが達者で、うん、こう盛り上げ上手で、ありがとうございます。最高だなって思って。あ、そこまで持ち上げられることはないですね。ありがとうございます。でしかもさ、はい、あの AJ の時はバーチャルスタジオじゃなかったじゃないですか、うん、そうですね、私たちはね、はい、生身でこういたんで、はい、今回だからこのバーチャルスタジオに来させてもらって、はい、手よかったです。バーチャルスタジオ楽しんでいただけて、そう、なんかまた何かあったら呼んでもらいたいなと思いました。ぜひよろしくお願いします。ぜひ、ありがとうございます。しきもりさんもよろしくお願いします。では続いて皆さん、いや本当にあの僕もこうやってモニターを見ていて、はい、憧れの二次元の世界についに飛び込んだかっていう。そうだよね。本当感動しておりました。ありがとうございます。すごい、ようこそハローワールドです。ハローワールドですね。あ、いけたいけたいけた、なんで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 こんな遊びができるのもバーチャルなんで。いやー、本当声優になってよ、いや、慣れてよかったなと思いました。ここでも感じる。感じますね、本当に。まさかね、この放送でそんなことまで言ってもらえたので光栄ですけども、恐れ多いです。本当に本当に楽しかったです。ありがとうございます。はい、ぜひ、しきもりさんよろしくお願いいたします。というわけで、かなちゃん、いかがでしたか？いや、バーチャルスタジオにね、はい、まさかリアルの人たちがあの飛び行っちゃうみたいなことが初めてだったからすごく新鮮で楽しかったですね、はい、イベントの時は別々の空間でね、はい、そうですね、いたからすごいね、なんか楽しかったです。はい、良かったです。まあ、次元の壁も超えれる。そう、バーチャルだね。バーチャルだね。素晴らしい。なんならさ、しきもりさんと泉くんのこのバーチャルを作っていただいたら、ボディをね、無茶ぶりですよ。あの我々中にいる身としてはですね、バーチャルの中にいる身としてはですね、それは結構な手間がかかる。時間がかかる。時間、ね、放送終わっちゃうか。時間とお金がかかりますよ。まあでもぜひ検討していただいて。そうですね。お願いします。よろしくお願いいたします。はい。まあでも我々としてはね、まあ。そのお二方をお待ちする意味でも長く続けていけたらいいなと思っております、うん、ぜひまたバーチャルに来ていただいてほしいし、うん、ぜひしきもりさんよろしくお願いいたします。よろしくお願いします、はい、というわけでよろしくお願いいたします。そしてぜひ NBC ユニバーサルアニメミュージック YouTube チャンネルの方のチャンネル登録、そして Twitter フォローなどもよろしくお願いいたします。お願いします。それではこちらお時間となりました、うん、お届けしたのは二次さん所属前本圭介と森中和樹としきもりさん役の大西沙織と泉くん役の梅田修一郎でした。バイバーイ、ありがとうございました。壁を越えろ森田君、いける。